プロ野球パリーグ順位表。首位ソフトバンク、マジック23。ホークスやっぱ強いな。ソフトバンク70勝一番乗り。ホークス9連続カード勝ち越し。鷹は相変わらずに勝いっぱいなんだね。毎日マジック減るの嬉しい。ロッテバンク生夏すぎる。バンクでモテないと厳しい試合増えるな。ホークス今日は投手陣がよう粘ったわ。ハル君初勝利か。松本ハルよくやった。ソフトバンクの唯一の不安要素が松本優だな。松本はあまり開けない方が良いのかね。松本はコントロール安定させないと抑えは無理やな。ホークスは抑え不在がきつすぎる。火曜から楽天戦。楽天2連戦の先発はもうイネロー関かな。楽天はライオンズクリニック利用したばかりだから要注意だね。新日本ハム、ゲーム差13。ハムは3立てされたか。ハム負けちゃったのね。この3立てで1位は諦めかな。3連敗は久しぶり。ハムなぜかに一死守。ロッテが負けてるのにお付き合いするハムさん。ロッテ楽天も微妙やし、3位争い全然わからんな。今日は伊藤の投球がすべて。伊藤タミヤはもう組めないな。ハムは打線が深刻よな。この連戦そもそもの個人成績が悪すぎる。どう組み替えても点取れなそう。石井マン、並谷や清宮の4人が強烈にストッパーになってたな。ここまで同時に崩れたらそりゃ勝てない。清宮予想通り急速冷凍。清宮は16打席のヒットなんだな。火曜からロッテ戦。ロッテ戦は清宮外してファーストは丸ちゃんで行くでき。今年のハムはロッテに強いしスイープしたいな。3位ロッテ、ゲーム差ゼロ。ロッテようやっとる。ロッテ9連戦4勝5敗で終了。9連戦負け越しか。今日はそもそも9回まで無得点なのがあかん。ロッテは高い手になると本当に打てなくなるよな。女子満塁で1点返しただけマシという不調。結局打線が打てないのが悪い。ロッテ打線は全体的にボール球を振りすぎだよ。まあ満塁から高めのストレート空振りの年やと最後の中村だよな。小川さんがヒエヒエ。小川さん8月打率121。こんなに打ってないのか。今日の先発種市は良かった。ロッテ種市はエピッターやな。回廊からハム戦。これでまた日ハム戦かしんどいな。2位頂上決戦ハムに勝ち越したいな。4位楽天、ゲーム差 5.5。 楽天はまだまだ3やるね。楽天9連戦を4勝4敗1台風で終える。楽天の5割力さすがや。楽天8月ホーム初勝利です。今日は滝中が良かった。滝中は毎回6回以上投げてるしをやっとる。滝中は大量リードがあってのピッチングだから次が大事だね。中島は内容いいしポジれるわ。中島はバットをブチのように使うね。中島は調子落としてから復活したのがいいな。火曜からソフトバンク戦。ソフトバンク2連戦先発は鶴崎早川かな。ソフトバンク戦1勝はしたい。5位オリックス、ゲーム差 2.5。 オリエクラスまで8ゲーム差。オリックスまだ2位の可能性あるな。ハムもロッテも息切れっぽいしな。オリックスの首の皮の厚さすごい。5割まで行けばワンチャン A クラスもあるか。伊藤に勝てるとは予想外やった。シュンレーター復活嬉しい。ペータはよくやっとる。8枚ゆとりロテの一角がようやく戻ってきたか。ペータはまんべんなく球種を投げさせる森の方が良いな。森は攻守に大活躍やな。ラオウは復活かね。ラオウ信じてたぞ。杉本さん火がつくの遅いんよ。火曜から西武戦。西武戦先発は高橋コーナー、渡辺、隅田か。そろそろ大高橋爆弾が爆発しそうで怖い。高橋コーナーまだゼロ勝やからな。6位西武、ゲーム差18。西武さん勝率3割の壁高そうね。西武日曜日3勝18敗。ちなみに火曜日は2勝16敗草。火曜日は相手もエース級だったりするからな。曜日別の勝率的に日曜と火曜でほぼ連敗だな。今日は竹内くんが2回6失点の炎上。まあ竹内には経験になったろ。序盤に大量失点したのに中継ぎがゼロを並べたとこだけ無事。キルマは走塁技術に問題ある。キルマは記録に残らないやらかしが多いな。火曜からオリックス戦。オリと天保山だけど17ゲーム差ではね。高橋コーナーにそろそろ勝ちつけてあげたいな。ご視聴ありがとうございました。話題の野球情報をお届けしていますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。